愛い。これも綺麗。綺麗。そうそうそう。Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a sum up for anything like that. 皆さんこんにちは、ポッチです。みちこです。ハピライフチャンネルです。私たちフォトウェディングを撮ってきました。同性でのねフォトウェディングっていうのがちょっと気になる方も多いんじゃないかなと思って結構お話ししてくださいっていう風に言われてたんですけれども、私たち撮影したのが去年の11月。打ち合わせからするとさ、もうさ9月とかから始まって届いたのは3月でした。ここまで引っ張ってしまったっていう。もともと韓国でフォトウェディング撮りたいって言ってたのをご存知の方もいると思うんですけど、予約ももうしてあってちょっとコロナでキャンセルになって、ほんと行く直前だったよね。そうだね。どうなるみたいな。そうそうそう、行ける行けないみたいなさ、入国ができないみたいになっちゃってそれでキャンセルになったんだけど、10万弱ぐらいかなは払ってあって、それはね帰ってこないっていうことになりましたね。まあちょっと仕方なかったっていう感じで、今回は国内なんだけどちょっと韓国っぽいフォトウェディングが私たち撮りたかったので、韓国のフォトウェディングをイメージしているスタジオっていうのが国内にあったので、そこで撮影をしてきました。はい。スタジオの名前はルミナス。ルミナスのスタジオはいろんなところにあるんだけど、スタジオのイメージとかによってルミナスお台場で撮影をしてきました。はい。トータルの流れ、まずは最初に問い合わせの LINE みたいなのがあって、そこから同性なんですけど大丈夫ですかっていうのを問い合わせて、そこから大丈夫ですよっていうご連絡をいただいて、料金がちょっと追加になるかもとかっていうそのやり取りがいくつかあってから、最初の打ち合わせの日程、こういうプランがあります、こういうシーンがあります、2人だとこうなりますとかっていうお話を聞くような打ち合わせが1回、あとは衣装合わせ。私たち2人いたから、その衣装合わせっていうのも同時で2部屋を使える日っていう感じで、土日だとちょっと取りづらかったりとかするのかもしれないんですけど、で衣装合わせをして、今何これ、打ち合わせ、メールをした問い合わせ、打ち合わせで、その時にアクセサリーは合わせなかったかも。アクセサリーはなんかバーって並んでるの当日なんか決めようねみたいな。でドレスはカタログみたいなのが事前に送られてきてたので、衣装合わせまでに着たいドレスをいくつか選んどいてくださいねって言われて、試着したのは私本当に着るドレスだけかも。長さが短いとか、そうだ、そういうやっぱり限られてるじゃん。結構限られてます。ドレス結構すんなり決まったわけど、結構提案をポンポンしてくれる感じだったから、だからそんなにこだわりがめっちゃあるっていうわけじゃなくて、もう写真だしね、最近イモのさ、ドレス選び一緒に行ったりとかするんですけど、やっぱ着心地の良さとかさ、なんかこの後ろからのシルエットとかさ、いろいろ気になるところって結婚式だとたくさんあるじゃん。フォトウェディングってなるともう落ちてきちゃうから後ろをピンで止めとくとか普通にあるし、そういうレベルだったから、本当に着た、私はカタログを見て選んでた3着で決まりました。そうだね、サイズがあんまりにもっていうか、身長がすっごい大きい方、みちは172センチなんですけど、丈が短くなったりとかするかもしれないっていうことを考えておいた方がいいかもしれないです。身長低い分にはね、ヒールがそうそう、すっごい高いヒールとか用意されてるから、それでいいと思うんですけど、その後も撮影だよね。私たちは一番多いシーンのやつだった。3着でなんか9シーンみたいなやつで9個セットをこう回んのよ、カメラマンさんたちと。だからすごい時間がかかる感じで、だから撮影ほぼほぼ丸1日かかったよね。写真選びですね。アプリみたいなのにアクセスして選ぶんだけど、もう私たち期限ギリギリのところで選んで、期限過ぎたからなんか延長ができるよね。あ、そう、延長ができる。延長ってずっとなんか1週間延長でさ、延長できませんってなっちゃって、マックス期限あったので急いで選んで、そう、それで急いで選んで、だからもうほんとマックス期限まで伸ばした結果3月届く感じだったから、もっともっと早く届くんだよね。そう、本当はもう2ヶ月ぐらい早く届く可能性はあったよね。写真が届いて終わりですね。終わりです。はい、っていう流れです。はい。
なんでルミナスお台場にしたかっていうと、韓国のフォトウェディングっぽいところっていうので国内で探してて、で結構ねいろんなところにちょくちょくあるんですよ、韓国っぽいやつが。でスタジオの規模が大きい方がいいなっていうので、すごいちっちゃい1個しかスタジオがないですよみたいなところは排除して、私的にここかなって思ったのが2個あって、なんか茨城のどこかですごい広大な土地を貸し切りみたいにして、そこは外ロケーションとスタジオどっちもあったから、外もともと撮りたいって言ってたじゃん、でそこもいいなって思ってて、でルミナスもいいなって思ってて、どっちも問い合わせをしました、でどっちも同性でも大丈夫ですよっていう風に連絡が来たんですけど、ルミナスの方に聞きに行った時に、私たち修正を絶対してほしかったっていうか、なんかその結婚式と同時なら一緒に背中とかさ綺麗にさしたりとかさ痩せるとかっていうのもなんかみんなエステとか買ったりするじゃん。そういうのできたけど、結婚式でもないしなんか面倒くさいなと思って、修正を絶対してくれるところがいいって思ってたんだけど、ルミナスに聞きに行った時に、その修正を韓国みたいにちゃんとしてくれるのはうちぐらいですよって。でも確かにその茨城のところのスタジオは色味補正っていう書き方をネットにしてた。暗いところでとっても明るくなるよみたいな、その程度の修正だったみたいで、ボディラインとかそういうのをちゃんと修正してくれる、韓国みたいにやってくれるのはそっち選ぶ決めてたのかな。はい、はい、女性同士じゃダメだよっていうスタジオもある。なんか結婚式は結構ある、キリスト教の教会だと無理だよとかそういうのが結構あるんだけど、フォトスタジオは正直その OK ですよって書いてあるところっていうのはほぼないから問い合わせなきゃわからないんだけど、ドレス2着だと難しいなとかってなる場合もあるっていう風にネットでは書いてあった。このスタジオでこういう向きの写真を撮るってもう決まってるみたいな。そう、ドレスとタキシードでの配置でこのスタジオができてるから、ドレスだと難しいなとか、なんかそういうのはあって断られたっていう風に言ってる方もネットで見かけたりはしました。だから偏見で無理とかっていうわけじゃないけど、そのスタジオの作りだったりとかちょっと難しいなっていう風になる場合もあるみたいなので、必ずしもどこのスタジオでも問い合わせれば大丈夫でしょうっていうわけじゃないかもしれないから、一応問い合わせて聞いてっていうのをやってみた方がいいかもしれないです。次、金額面ですね。一番皆さん気になってるんじゃないかなっていうふうに思うので、金額面なんですけど何しゃって出した？あんま見せられないんですけど、途中で追加とかをしたりする人とかもいるみたいで、料金は後払いで振り込みでした。金額が私たちがかかった金額でいうと35万5300円です。イエイ。これってさ、なんかさ、結婚式の代わりにフォトウェディングやるよっていう人いるじゃん、そう考えたらめっちゃ安くない？めっちゃ安い。だってそれもうドレス1着の値段じゃん。そうドレス1着以下ぐらいのレンタル代ぐらいの値段です。あと韓国も同じぐらいの値段だったんで、30万ぐらいの値段だったんだけど、やっぱ旅費とかもかかるって思ったら、国内でこの値段で全部が完結するって思ったら、もっとすると思ってた。私も思ってた。でしかも私たちは3着ドレスを着れる9シーンでアルバム24ページっていうそういうプランだったんですけど、それが21万8000円なんだけど、私たち結構多い方だったよね、この9シーンっていうのが。もっと少ないシーンだとそれだけ安くなるし、マックスの9シーンを選んだ。そうなんで、そのスタジオの回り方は結構特殊でいろいろなんかあるので、それでもなんかさ、ここでこのドレス着たいのにこれで着たいのにみたいないろいろあって多くしちゃったんだよね。多い方がいいっていうふうに私たちはなりました。ヘアメイクが3万円っていうのが、前韓国のフォトウェディングの時はドレス代がかかった気がする。衣装代がかかった。タキシードからドレスにチェンジ代がかかってる。ヘアメイク手数料っていうのがプラスで、私たち女性同士だから3万円かかったのが、多分他の人ではかからない部分かもしれない。コースの中に衣装代、ヘアメイク代、アルバム代、アルバムに使ったデータ、写真のデータいうのがもう一括で入ってる。そう入ってる。この21万8000円入ってて、プラスヘアメイクもう1人分っていう意味でかかった。プラス私たち家族にちっちゃいアルバムあげようっていうことで2冊で、1冊目が3万円で増冊ごとに1万5000円、2冊3出るから3万円と1万5000円と、あとキャンパスプリントっていったウェルカムボードに使うボードが1個、3万円。それ
ちっちゃいやつもあったから大きいやつだと3万円って感じね、っていう感じで合計が35万5300円。はいでございます。はい、だからこれ全部プラスしなければこのコース代だけって思ったコースにもアルバムも入ってるからさ、データも入ってるから21万8000円にプラス3万円って思ったら24万8000円で、とりあえずはできるってことだし、ドレス1着とかだったらもう10万円とかでさ、できるってことだから結構お安くできるんじゃないですかね。はい、はい、あと下着ブライダルインナーっていうのがドレスの下に体型補正のために着る補正下着ですね、があるんですけど、それを自分で用意するかスタジオで買うかっていうのが選べるんですけど、スタジオで買う場合はプラス2万2000円で、これはねなんかこのガードルだけとかビスチェだけとかもなんかそれをさ聞いた時にさ高くない？1回しか使わないさブライダルインナーにさ2万2000円高くないって言って自分たちで買いますって言って、私ワコールに行ってそれ以上に高いやつ買ってるから。そうでしょ。私はネットで買いました。買ってもいいかもしれないねって思った、今見て、いいちゃんとしたやつ。結婚式とかを控えてるんだったら買う価値はあるけど、正直その体型補正いらんくないみたいな、修正してもらえるっていう部分でも私はそんなにいらないかなと思ってネットで安いものを買いました。ドレスがピタッてしてるタイプでもなかったから、下があれでよかった、ペチコートでよかったんですよ。そういう意味でもペチコートとかさアマゾンでさ1000円とか1500円とか言ってるから、そういうのでも全然いいんじゃないですかね。別にそこに対してそのスタジオですごいこだわりますっていうことでもなく、あ、待ってこれおすすめのやつがバンってその値段だったけどあるじゃん、ある、いっぱい。2万900円、3万800円、3万3550円、2万8050円、より高かった気がする。ヌーブラが8140円、そんな感じでスタジオでも用意しているので、まあそれは個人の好みで買ってみてください。一応そのスタジオでも撮影をさせてもらって、ちょっとその日のね様子っていうのを撮ってあるので、どんなね部位になってるかあんま分かってないのよ、忘れちゃって。ポンって置いてたの。そう、ポンって置かせていただいてカメラを。そうだからチラッとにはなるんですけど、ちょっとご覧ください。どうぞ。どうですか？かわいい。つけたんだそれ。今回はこういうの。アングルみたいに左手で立っていただきたいんですけど、足の大きく使わで、右のかかとなんですが、もうちょっと後ろ側に。すいませんでした。綺麗。いい人。
ね。I just やり need 方 you. 起こせますよね。 I just need you. I know 肩の力ちょっと抜けますか。 I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me away. I want you for myself every single day. Set my やばい、それはもう一 world 回振り on 返って左手で手振りましょうか。いけないかな。 set my world on fire. 終わりましたね。これから最後の撮影に行きます。私のメイクの担当の方です。ありがとうございます。 I lose my breath whenever I see you. めっちゃ可愛い。 You stole my heart. What is it that you do? Life was good till you added めちゃめちゃ可愛い。可愛かった。 like the moon needs the sun. We don't care about the 左手を set my world on fire. Just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. Just tell me you'll stay or take me はい、今終わりました。楽しかった。楽しかった。めっちゃ最後疲れたけどランプがめっちゃ面白かっいいランプ使いができた。た。楽しい撮影でした。和やかな雰囲気でやらせていただき和やかな雰囲気でした。だいぶとてもすごい楽しかった。着替えに入りたいと思います。楽しかった。いいですかね、着替えさせていただいてはい、いい楽ですかね。しかったです。はい。ずっと向かい合ってる帰ってください早く時基本的にずっとちびでかち。やっててちっちゃくてね、ちょっと目が疲れちゃう。早く帰れ。自分で部屋帰れ。早く。いや、いいでしょ。 You're my heart's desire. I just wanna love you, just wanna hold you, just wanna be with you till we grow old. 終わりま Tell し me た。 you'll stay or take me away. I want すごい食べてくれる。抜けた瞬間すごい。はい、ありがとうございました。ありがとうございます。すごい楽しかったし、いい人たちでした。あ、こっちだ。バイバイ。はい、こんな感じでイメージは。めちゃめちゃいい雰囲気っていうか、和やかかつ盛り上がりみたいな感じで、なんかもうチーム一体となって、なんかそのチームで動くの。私たちがヘアメイク直してる間に多分お昼とか食べてみたいな、なんかもう本当に一日つきっきりでやってくださって、9シーンってなると本当に1日がかりになるから、めちゃめちゃ体力勝負っていうのを言ってた。そう、私がさ、その時にさ、感想を一応メモしといたので、ドレスきつすぎてあばら骨折れるかと思って。次の日太ももの裏が筋肉痛に。翌日太ももの裏が筋肉痛になった。過去見だけ。あ、私だけ。あ、見にメモしてって言われたもん。私タキシードを着た時に普段しないような体勢をめちゃめちゃしたの。なんかポージングをめっちゃ細かく指導してくれるの。そうだからもうちょっと顎を半分なんかこっちとか、で指先こうでそうとか足だから全部ね教ちょっと右重えてくれるからそう、全然本当に何の緊張もいらない。いらないいらない。なんか私ポージングできないよどうしようとかそういう悩む人とか全然ない。あ、そうだからそのタキシードって知らなかったんだけど、とかその男の人の体勢ってめっちゃガニ股、もう足がこっちがこうでみたいな、ここをこうしてみたいな。何その角度。それで筋肉痛だったの。そうだよ。あ、だってそうなんだ。普通にドレス着てる分には別になんか筋肉痛になる必要ない。私なんて仁王立ちとか。でも一番の感想的に言うと、すごいなって盛り上がりが。盛り上がりがね、それは本当に思う。なんかよくさ見たりするけどさ、体験したことなかったじゃん。かわいいみたいな、そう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 。キャー素敵みたいな感じで永遠にもうなんか死んじゃうよっていうぐらい言ってくれるわけ。そうそうそう。でもその緊張をほぐしてくれるっていう意味でやってくれるから緊張しないで。あ、そうそうそう、最高いいよみたいなみたいな感じで、いつもはカメラマン1人メイクさん1人2人か3人くらい、私たちヘアメイクさんとスタッフの人それぞれに1人ずつつく倍いたじゃん。
だから5人体制ってそうそうそう、あ、だからよりチームっぽかった。そう動いてたのね。だから言ってたの、なんかお花とか散らしたりさ、ドレス直したりさ、メイク直したりとかやるじゃん。やることがなさすぎて暇っていうそれでより声がそう声かけ部門っていうのが多分より強まったのかもしれないけど、めちゃめちゃやりやすかったし、楽しかったよ、かなり。なんかメイクさんがこうカシャカシャって撮影してる合間とかにこうやってこういう感じで直しに来てみたいな感じで、芸能人かなみたいな風な気持ちになる楽しかったね。それはなる。はい、本当お姫様気分だった、ね、メイクが結構気になってる方多いんじゃないかなと思って、韓国っぽいメイクがいいなって思ってそのスタジオ選んだのもあったから、メイクどんな感じでやってもらえるのかなって思わなかった。すごいなと思って、可愛いブリブリした感じのじゃない感じで、ちょっとクールっぽい感じのメイクでってお願いしたら、もうなんか完全にそれなの。へえ。私もなんか成人式とかさメイクってそんなさ、人にやってもらうことってあんまなかったから、なんかどんな感じかなって思ったんだけど、結構聞いてくれた。細かく眉毛は太いのと細いのどっちがタイプですか、平行がいいですかとか、こういう風にされる、みんな同じようになるっていうよりはイメージを聞いてくれてやるから、チークの色何色がいいですかとかっていう感じだった。ただ私がちょっとってなったのが、ファンデーションの色が濃かった。だからなかなかこっちの絵に合わせるの難しいよ。普段のメイクと全然違うなって思ったのが肌の色だったが黒かった。私も若干それで言うとちょっと宝塚っぽくはなった。宝塚の人っぽい感じのメイク、あとなんか自分で足すのも全然なんかこうやりたいことがあったら自分で全然やっていいですよみたいな感じだったから、私は涙袋を自分で足したりとかラメを自分で足したりとかやってました。思うようになんなかったなっていうことはそんなにないかもしれない。すごい聞いてくれるし自分で直せるから、そう私タキシードの女性ものがやっぱりないんだよね、だから男性のものになって、でまあさすがにジャケットとかはまあいいかなと思ったんだけど、パンツが超ローウエストだし、なんかその形がさ男性ものって難しかったりするじゃん。全然似合わなくて、自分でブーツとパンツは持参していって、それも OK って問題。そう、持ち込みが結構 OK みたいで、私物のだから指輪も箱ごと持って行って置いたりとか、ランプ、そう私たちのトレードマークの魔法のランプも持って行って、やっぱりトータルの時間が7時間かかる。行ってから帰る。ほんとそこは長いから覚悟した方がいいよっていうか、お腹もすくし、お腹すくってちょっと食べたらなんかちょっとお腹出るからなみたいな感じで、飴だけ頑張って食べるみたいな。なんかこうきつかったらきついって言えばいいんだけど、私がなんかちょっと見栄を張って「あ、大丈夫です」とかって言ったせいで、最後の最後にめっちゃ苦しくて、みちになんか「もう無理、笑えない、死ぬ、笑えない」みたいなめっちゃ言ってなかった。あばらが折れるみたいな、ちょっと動いてる、あ、やばい、折れたこれね、修正ができるから、こんな頑張る必要なかった。必要はないという。そう、結婚式やるまいしって感じだから、そこは自分のただのミス。メイクもそうなんだけど、ヘアスタイルも外部のヘアメイクさん、普段ヘアメイクさんとしてやってる人を呼んでくれるから、スタジオでさ全部やれるところってさ、結構さヘアが古かったりとかさ、なんか伝えても全然違くないみたいになっちゃったとか、そうだけどヘアセットに関しては私メイクよりもかなりなんか私めっちゃおおってなったんですよ。これできますみたいな、なんか一応そういうわかんないからさ、成人式の時になんかできないよって言われたみたいなさ、観客の髪型だったから、これってでき、あんま期待しなかった。あんま期待せずに一応なんかでバッてやったらもうグルングルンです。できるんだこういうのと思って。でここで見せます。そうだよね、見せてないのに。じゃじゃん、高級感あふれんばかりの箱で届きました。ずーっとこれね、もう眠ってました。じゃーん、じゃーん、この股間に当たってみたいな。じゃーんでこうやって広げて、じゃーん。この写真めちゃめちゃ好きで、私たち、ね、左右対称に、これドレスならではですよ。左右対称にこの A ラインのドレスがさーってなってるのめっちゃ可愛くない？で言うてね、修正もそんなにがっつりしなかったね、私たち。なんかナチュラルじゃないのは嫌だなと思って。何サイズだ？A3 ぐらい。写真もね、何枚か。そう見てください。じゃあ
What am I hearing? Saying you're moving back. When were you gonna tell me that? What am I hearing? It feels like a heart attack. Someone help me catch my breath again. How did you stop loving me? How is that even possible? かなり綺麗に撮っていただいてますよ。このミニアルバムもこれは実家用の、これが A3 だとするなら A5 かなんかですか？じゃじゃん。これめっちゃ可愛くない？やばいよ。これは本当に可愛い。この写真がもう可愛いし、あそこに飾ろうかなと思ってて。馴染む感じ、ちょっと一回結構いいよね。どうですか？こういう感じで、その A3 の倍ちょいなんか伸びたみたいな。まあそんな感じでね、私たちは結婚式をまだできてなくてハワイでやるっていうのをずっと言ってるんですけど、まあ、できるようになったらしようかなっていうふうに思ってるんですけども、フォトウェディングはね撮れて結構満足してる部分があって、結婚式するってなってもなんかめちゃめちゃこだわんなくてもなんかドレス着てる写真あるしっていうのでなんかそうなんかそこまでこだわんなくてもいいかなみたいに思えるぐらい気持ち的には、あと私撮る前はドレス2人の絵ってどうだろうってなんか思ってなかった。だからタキシードの方が絶対絵になるんだろうな、タキシードとドレスの方がと思ったの。タキシード正直本当着なくても別によかったかなぐらい。こっちが気に入ってるのは結構これ A ラインドレス結構いい。ドレスの絵ってめちゃめちゃバランスもいいし、そうめちゃくちゃいいの。いやなんかドレスってちょっと変じゃないみたいなって思ってる人いると思うんだけど、全然むしろそっちの方がいい。どっちも主役感が出てすごいいいな。確かにっていう感じでございました。はい、またなんか気になることとかあっそうたらね、なんかさ、私たち話しそびれちゃったこととかあるかもしれないけど、なんか気になることとかぜひコメントで書いていただいたらお教えしますので、なんかご質問とかあったらお待ちしてます。はい、こんな感じで今日の動画もいいなって思った方はグッドボタンとチャンネル登録コメントもお願いします。そして私たちは SNS もやってますのでぜひ概要欄の方からチェックしてみてください。せーの、バイバーイ。バイバーイ。初めての開封の様子はサブチャンネルで後日上がるからぜひ見てね。